今日は中川市にやってまいりました。2021年3月に復活オープンしたこちら長浜将軍さんへ行ってみたいと思います。美味しかったです。まあライトな感じはこう長浜っぽいし、麺のなんかボソボソっとした感じもいい感じで、ノスタルジックなこともやりつつの旨味もしっかりあって、でその基本になってる将軍ラーメンですかねが野菜炒めが乗ってるんですけど、まあそれがちょっといわゆるそのちゃんぽんというかタンメンっぽい感じになっていて、旨味が増されていて非常に美味しかった。